度2、Seismic intensity 2. 緊急地震速報。Earthquake early warning. 三宅島近海、震度2マグニチュード Seismic 3.5、 intensity 2. 最大震度2。マグニチュード 3.9。第4波受震。震央。三宅島近海。深さ 20km。現在地の予想震度0.0。到達します。主要島はすでに到達している模様。3、2、1、到達。震度0未満、千葉。最大震度1の地震が発生しました。